はい、皆さんどうもこんにちは。お久しぶりですけれども、元気でいらっしゃいますでしょうか。またまた面接に聞かれる問題を持ってきたんですけれども、皆さんの役に立てればと思っています。では、いつも通り早速始めましょう。So first, まあ自己紹介。That's obvious about the one name for now. Aba next まさん。Aba next まさは学習スタイル。まねございん。ポンネトリカコバリマバニソンネガルニオンツンとして自分の学習スタイルや効果的な学習方法について教えてください。あとはグループプロジェクトや協力的な学習に対してアプローチはどうですか。バネルバニソンの先ネガルニオンツン。なお、アルコキャテゴリマエラムキャリア目標バネコソキャリアルコバリマ、そしてなぜこの専門学校で学ぶことで将来のキャリアに役立つと思いますか。バネルバニソンネガルニオンツン。So next, ma, 語学能力はね、そして、language ability かてさわなぱに、そんねうんさん。そして、日本語の能力について教えてください。あたば、どれぐらい日本語話せますか？わねぱに、そっさん。あたば、たぱにあふの日本語らい、ラムロバナナガラギ、かさり、取り込みがぬわいかさわなぱに、そんねがねうんさん。So, is to question なるぱに、maybe そんねうんさん。So, 学業以外の経験もあるください。勉強以外は何をしてましたか？バイトはしてますか？ Maybe about 専門学校も入学したらどれぐらいバイトしようと思ってますか？これらの経験で学業は払いません。あのキャリアもコスト影響をさばれればにそんなことにさ。So maybe ストコイスのプランがあるんさ。So, 学業のモチベーション。あのパライガラギセンアフルコサリモティベートガノバコサファイライバネルパニバナサクノエンゼランブロンソ。例えば、なぜこの分野で学びたいと思ったんですか？モチベーションは何ですか？まあ、つまり、志望動機ですよね。あとは、たぱんが趣味や特技バネルパニソンネウンソン。たぱんがアビアルケサバネルセン。カイレケンソンネガネウンソン。So next, ま留学動機バネクソ。まあ、要するに、そんでねばやんさないな。なぜ留学しようと思ったんですか？なぜ日本を選びましたか？バネルバニ。デレタもそんでんさん。Obviously 留学生は、私はそんでねばやり。So next, まあ、学業経歴さ。よばねくさい。あざさまたパネキカストクラポレラーサバ、カストグレードルレラー、アウノバコサバネクラザイ、オンパネンさん。そして、これまでの学びやスキルを強調するものありますか？過去の学業経歴や成績について教えてください。バネルパニ、そんな作念さ。So, やさまぜあみれ、normally そでにクエスナル、categorize がるら、タカパッパッマイヨ。たばやらかすとらぐ、please write down in the comment section. Thank you for today. ありがとうございます。